離れてください。もっと下がってください。離れてください。下がってください。消防車が多数出ています。そして今、危ないから下がってください。交差点入らないでください。下がってください。後ろ下がってください。辺りは焦げ臭い匂いが漂っています。危ないから入らないでください。もっと奥まで下がってください。もっと奥まで。激しい煙が出ています。居酒屋で爆発がありました。居酒屋から激しく地震起きたのかなって思うぐらい揺れて、煙がすごい出て始めて、そのガスの匂いとかしてきたの。